今日はハーレムにあるハミルトン・グレインジ・ナショナル・メモリアルのご紹介です。最寄り駅はこちら BC ラインの135ストリート、もしくは隣の駅 ABCD ラインの145ストリートになります。こちらの公園はセント・ニコラス・パークです。このナショナルメモリアルはこちらのセントニコラスパーク内にあります。奥に見えるのがハミルトン・グレインジ・ナショナルメモリアルですが、こちらはアメリカ合衆国建国の父の一人アレキサンダー・ハミルトンが唯一所有していた家と言われております。こちらの現在のロケーションは2度目の移転先となっております。このアレキサンダー・ハミルトンですが、アメリカ初の外務長官、ニューヨークポストの創業者、アメリカ合衆国憲法の起草者、また独立戦争時のジョージ・ワシントンの副官といったさまざまな肩書きを持っており、アメリカの英雄として知られております。2015年から上映されている人気のミュージカル、ハミルトンは、このアレキサンダー・ハミルトンを題材にしております。